キッチン。実は先日ですね、大変なことが起きてしまいまして、ちょっとディフチンが開花してしまいまして、ディフチンがですね、ついにやってしまったんですよ。あの扉があるじゃないですか、このリビングを出て玄関とつながる廊下の空間に行くドアはですね、リビングから出るためにはドアを引かなきゃいけないんですね。押すタイプのドアは以前の家でディフィ開けれていたので、完全習得していたので、まあそれはまあ開けれるよねとという状態だったんですが、引くタイプのドアはね、習得してないし、まあ無理だろうと、ドアを引いて開けるのは無理でしょうと思っていたんですが、先日なんとドアを引いて開けることに成功していました。最初の一発目のね、一回目の時はね、まあ気のせいかなと思って、なんかちょっと開けちゃってたのかなみたいな、最後まで閉めないでいたから隙間に手を突っ込まれて開けられたのかなとか思ってたんですが、先日ですね、もう完全に開けられたっていう日がありまして、もう完全にドアガチャンと閉めてる状態から、すっごいガチャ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 ずーっとやって、数分間粘って粘って粘ってついに開けるという事件が起きまして、ちょっとこれはどうしたもんかのーと、どうしたもんかいのーというね、考えものですね、これはね。先日ここも開けてたしね。ディフチンちょっとやりすぎでしょう。フェローズのバンカーズボックスで、この楽器とかを箱に詰めていきたい。こまごました大きいガチャガチャしたものたちをこの箱にガンガン詰めていきたいですね。組み立てはまだ終わってますよ。ルナチ、お、ディフチンもいる。ちょっと待っててな、こっちで作業してんだわ今。この箱に物入れなきゃいけないのよこの後。ルナチ、どうした？なんだ？どうしたの？どうしたの？おー、ディフチン。ディフチン。おー、ディフチン。おー。よいしょ。ディフチン、寝るよ。お、動き出した。
君たち、君たち何してんだ、一緒に寝るか、一緒に寝るか。実は最近ね、扉を突破してきちゃうんで、今日はちょっと寝室のドア自分で開けたけど、人間が何も手助けせずともデュヒチンがやってくることがよくあるので、最近はよく一緒に寝ています。動画撮ってなかったけど、ふみふみしてるわ。デュヒチン、お、ルノッチもいた。ルノッチ、デュヒチン、おはよう。ああ、いいね。お腹とお腹がくっついてる。両足開いてるから、お腹とお腹がピタッとくっついてあったかい。気持ちいいね。あったかくて気持ちいいね。Hehehe